またはグリフィン54、good afternoon。54、立山タイプダンサーの場合。グリフィン54、リクエストタクシーとスポット、ウエスト3スポット、BR ゲートウェイ。グリフィン54、立山タワーランウェイ09ウィンドウ090ビリーバー6のケネス29663プレッションケネス2023グランテンプレッション22タクシーということでサーファーのやり鉄によってどうグリフィン54、アファーム、ウエスト4スポット、ランウェイ09、ケネス3023。グリフィン54立山タワーウエスト4入られるんでしたらブラボータクシーウェイ経由の方がよろしいかと思われますがいかがでしょうか。54、タクシー BR ブラボータクシーウェイ。54ライブタクシービアブラボータクシー。54のじゃあ。立山タワーグリフィン51。グリフィン51立山タワー時間3号です。グリフィン51時間3号、ランナップエリアリクエストタクシーという名前です。グリフィン51立山タワーランウェイ09ウィンドウ080ビリーバー6のケネスコレクション3023グランテンプレッシャー22タクシー2メインランウェイランウェイ09ラインナップアンドウェイ。グリフィンフライト、グリフィン51&54 now join up、リクエストダウンウィンドウ4ラップアプローチ。グリーンフライト立山タワーラグダウンアプロードウィンドウ070ビリート5のランウェイ09クレステイクオフ。グリフィンフライトクリアホテイクオフランウェイ09。グ
グリフィンフライトオンラインとリクエストローアプローチ。グリフィンフライト、コンファーム、ドゥーリクエスト、ノーギアローアプローチ。グリフィンフライトファームノーギアローアプローチ。グリフィンフライトラジャー、ランウェイ07、クリアドローアプローチ、メインランウェイ、ウィンドウ080ディグリーザー6ノット。グリフィンフライトラジャー、クリアフォールアプローチ、ランウェイ07。立山タワーバタラックス03。バタラックス03、立山タワー、グッドアフタヌーン、ランウェイ09、ウィンドウ080ディグリーザー7ノット、KNH3023、ストレートインアプローチアップ、リポート3マイルゾンファイナル、エコーホテル10、ターニングベース4ローアプローチ。バタラックス03、グッドイーミング、ランウェイ07、KNH3023、リポート3マイルインバウンド、トラフィックインス、ルッキングアウト。リクエストディパーチャーディレクション。グリフィンフライトリクエストナウウィンドプレイクトゥノースウェスト。フライトラジャー、ホテル60アプローチング3マイルゾーンファイナル4ストレートイン、リポートリビングコントロールゾーン。グリフィンフライトラジャーリポートリビングコントロールゾーン。トラックス03リポーティッドホッツエコーホテル10ナウクロスインのプロシーディング5マイルズノースウェスト。バタラックス06です。立山タワーバタラックス76。トラックス76立山タワーグッドイブニングランウェイ09ウィンドウ080ディグリード10ノット KNH3023 メイクストレートアプローチリポート3マイルゾンファイナル You are number 2。リポート3マイルオンファイナルバタラックス